ここの噴水っていろんなコインが沈んでるよね。みんなお願い事でもしてるのかな。この噴水にご利益があるという話は聞いたことがないけれど。でも外国のコインとかもたくさんあってちょっと面白いかも。あれはどこの国のコインなんだろう。それは古い1ポンド硬貨ね。その隣の穴が開いているのはデンマークの1クローネ硬貨よ。ルイさん物知りだね。海外には時折旅行に行くのよ。そのおかげかしら。